アリーレースもおそらくジャンボ鶴田を意識しています。ネックブリーカードロップ、ジャイアントババ、さあそのまま抑え込んだ、好勝負を展開、JG4 であります。相手は元世界チャンピオンのハリーレイス。さあ腰を低くした、サイドに取った、動きの活発なのはジャイアント馬場、受けに回っているのは元世界チャンピオンハリーレイスだが、こっからいったバックドロップです。これまたハリーレイス独特のリズム、ゆっくり行きますね。竹内さん、腰の下があんまりないんですよね、角度がいいですよね、はい、どうしたああいうゆっくりリズムで投げられるんでしょうね。それだけですね、馬場選手にしてもやっぱタイミングの取り方が分かんないわけですよね。もう本当にハリーレースというのは腰がもう鋼のようにできてるんでしょうね。うまいんですね。堂々と135キロを後ろに投げ返しました。さあキラーとは鎌田が出てまいりますので、今度はジャンボ鶴田タッチを見せています。さあおっとおっとハイキックを見せました。さあハイキックを見せました。もう一つトーキックもありますけれども、さあ危ないぞ、キラーとは鎌田が反対側のトップロープに上がった。さあなんだ、うわーっとボディープレス、しかしこれは失敗。さあフライングソーセージは失敗に終わった。ハリーレースの的はジャンボ鶴田だ。後楽園ホール最終戦ではインターヘビに挑戦、リング上16問、キラー東亜鎌田を倒して、おっとギロチンドロップ、ジャイアントババギロチンドロップ、これで完全に息の根を止めた。カウント1、2、3、カウント3が入りました。ジャイアントババ快勝であります。ギロチンドロップ逃走しました。さあこの間にハリーレースとジャンボ鶴田は場外大乱闘であります。勝負に勝った時のジャイアントババの表情というのは竹内さんいいですね。16年で十分だった上にですね、ダメ打ちのギロチンドロップをやっぱりかましますからね。そうですね、好調な証拠ですね。竹内さん、もう一つお話伺いたいんですが、ジャイアントババ選手絡みなんですけれども、はい、ザ・グレート歌舞伎の反逆をこのジャイアントババはどう受け止めてるんですか。あ、これはですね、歌舞伎やっぱりアメリカでの長い生活を考えますとね、やむを得ないちょっと反逆という面もあるんでしょうね。そうするといずれジャイアントババ絡みのグレート歌舞伎戦というのも実現するんですか。